おはようございます。5月6日木曜日です。本日の水揚げはまあまあありますね。昨日はねカツカツ出れたみたいですね。まあ一番の連休明けで助かりますね。あ、今日もタイが美味しそうですね。おお。タイの量が、タイが大量。鶴さんおはようございます。おはようございます。わー今日もやっちょる。すごい。かちゃんおはよう。おはようございます。おいいなまた今日は一気に同じものが、ね、タイだらけど、あ、そうな。おはよう。どうした？おはようございます。これ大味。はい。もう一杯。おはよう。いいね。あー赤ちゃんが生まれた。あーよし、やっぱ見たら返してなんとね。はい、頑張って生きれよ。これはでかいね。これは立派なコチだ。2キロ近くありますね。でかい。でけえ。
ございます。これもね、背びれがね、危ないですね。ポテと一緒です。金メバル。これまあまあの加工ですね。おお、太い太い、いいですね。こっちにもいます。おお、結構いい大きさですね。こちらがタケノコ。これもね、まだまだ美味しいですよ。おお、これでかい。おお、2キロぐらいありますね。立派な。コブダイですね。今からどんどんこれがね、大きくなります。と。ギザミが今日上がってますね。ヒラメが2キロから3キロぐらいのヒラメですね。いいですね。おお、こっち。おお、これよう超えてますね。これ今日はちょっと狙ってみたいですね。おお、大きなマナガツオ。でかいですよこれ。こんな感じです。でっけー。何キロあるんですかね、これ。大きいな。綺麗な。おお、いいさあ、休み明け頑張ってみますか。1枚、あの階、1枚の階段階、2枚の階段階、7の階を3、あの階を先頭、階段階、3号の階段階、3階、あの階に12号の階段階、あの階に2号の階段階、あの階に先頭、階段階、9の階段階、あの階、1500円。はい、3、あの階、あやさんどうしますか。はい、3つあって。200円、3枚、310番。はい、こっちカゴに行こう。1カゴ、あの階段か、あの階段か、いや
アロカ2号道回覧会に大変なことになってます。アロカ4号道アロカ千代中からアロカ4号道すごいねこれ今は1個でかマルキの11アロカ5号道回覧会アロカ4号道回覧会4パチ3,850円か3,110番。これでいいよ。一つ。でか。おお元気げ。くのなったね。しかし。本日先輩107番あとひらめ何だよ高級何だよはいはいはいひらめちゃん行こうはい1枚はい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 ねえ、石台が水浸かるとこがないじゃん。わあ。これ隠しとったらいや。みんなあれ見て値段つけるけ。落ちたら。2枚、7日、2枚、7日、33番。よし、これでヒラメ2枚ゲットですね。これで白身揃いました。バッチリです。はい、石田行こう。アロカ4000、アロカ4000、アロカ6000、アロカ星先輩5、アロカ3600円が1番で1個、アロカ1、アロカ4000、アロカ4600、アロカ星先輩5、アロカ3600円が1番で1個、アロカ3000、アロカ4290度、階段階、アロカ4階、階段階、1番で1の4番早い、26、アロカ4つ2つ行く、1、アロカ5と仙台、3枚ある、アロカ4階、階4線、アロカ4線、3級路、階段階、3階、3号路、階段階、階段階、3000、アロカ3000度、階段階。
やってますね、ゆうとくん。すげえ。でか。でかまさ。こちらぶりですね。ああ。すごいなあ。しかしよう釣るな。最高でハモちゃん、これ ムチムチです。1キロぐらいありますかね。でかいね、これ。いいの入りました。うおー、美しい。カマモイルが入りました。槍も大きいですね。ええ槍です。うわー、綺麗、シマフグです。美しい。8枚、8枚です。ヒラソと天然ブリとゲットできましたね。まあこのブリでだいたい10キロぐらいですかね。ヒラソが8キロかそこらくらい。まあなんとか買えました。でかったです。はい、ハムコードルームの人が3番。はい、3番、310番、3番。はい、310番。
はい、1番、はい、3号、はい、3号、はい、26の1番、33、はい、1番、はい、1番、2番、はい、1番、2番、2番、はい、あ、止まったよ。2つ、はい、2つ、はい、他これこれ、はい、ってみたらその差が2,550。はい、そろそろね、競りももう終わりになってきましたんで、回転頑張りたいと思います。まあ休み明けにしてはね、結構揃ったんじゃないかなと思うんですけどね。よし、これから週末に向けていいスタートが切れました。はい、じゃあ戻って頑張りたいと思います。さあやろう。よし、それじゃあね、店に戻りたいと思います。まあ、結構ね、まあ、最後昨日は天候も良かったんで、漁師の皆さん頑張ってましたからね、結構あるのはありましたね。まだね、解禁にはなってないんですけどね、まあ、10日過ぎからまたそこももう始まりますから、賑やかになると思います。もう少しの辛抱ですね。今日の相場はまあそうですね、ものによっては、もうタイなんかは完全にあれだけあるとね、値崩れを起こしてしまいましたけど、他のもんはね、やっぱさすがに皆さん棚が空なだけあって、なかなか下がりそうで下がらないですね。そんなめちゃくちゃ高いってこともないけど、結構高位化とかね、そういったのでもいい値がしてましたね。まあとりあえずしっかり揃いましたんで良かったです。さあ頑張ろう。